1番線に急行羽田空港行きが到着します。黄色いブロックの内側でお待ちください。次は品川に停まります。1番線は急行羽田空港行きです。次は品川に停まります。泉岳寺お待たせいたしました。まもなくの発車となります。ご乗車になられますお客様、料金には立ち止まらず中ほどまでお進みください。まもなくの発車となります。本日ご利用いただきましてありがとうございます。緊急事態宣言発令に伴い、国土交通省の要請を受け、1月20日水曜日から当面の間、最終列車の行き先時刻が一部変更となります。ご利用の際はお時間に余裕を持ってご利用ください。
1番線に到着いたします。終点西馬込には1番線に到着です。次は馬込です。お出口は右側です。左側でございます。車内にお忘れ物、落とし物のないようお手回り金を確かめてからお降りください。本日も浅草線をご利用くださいましてありがとうございました。終点西馬込に到着いたします。1番線ホームに到着となります。お出口は左側